次にご覧いただくのはブックオフのセカンドライフ展です。このセカンドライフ展を見ていただくときに、例えば自分たちが持っている本をショップとして持てたり、そういったことを考えながら見るとセカンドライフというメタバースの世界の可能性を感じることができると思います。それでは武彦美さんの映像で、ブックオフのセカンドライフ展をどうぞ。